そうですね。そうです、そうです。安全がしてお客さん待たそうが良くないと思いますよ。うん。その打ち合わせとか入ってたらもう連絡遅くなると思いますよ。うん。じゃあ、まあ、そうですね。はい。はい、お願いします。はい、で、はい、失礼します。